かまりください。毎度東急バスにご乗車ありがとうございます。この先カーブが続き揺れますので、お立ちのお客様は発車します。ご乗車ありがとうございました。発車します。発車します。救急車が通ります。道を開けてください。ございます。走行中、事故物のため、山を打つ急ブレーキをかける場合がありますので、